デイントリーです。今日は、お一人がフライフィッシングでお一人がルアーだそうです。天気が良くないんでいいんじゃないかと思うんですけど、まあ分かりません。さあ頑張っていきます。バラじゃないですか。バラついてるな。おお、バラ。おお、まあいいですよ。もうだって40本で染まるでしょ。切れるとこないじゃないですか。ただあんまり無理はしないでくださいよ。ここら辺。シングルフックのフライだよな。最高選べないですよ。そこそこ大きいんじゃないですか。そこそこ大きいです。大丈夫かな。はい、デントリーです。2日目ですけれども、昨日の夜雨が降ったんでどうなることやらと思いましたけど、今のところ目の前の水はきれいです。上流は分かりません。さあ頑張っていきます。おお、小腹ですね。ジャックかと思ったけど。じゃあやっと反応が出始めて。だいぶ落ちたみたいですね、今ね。もっと竿を下げて、いや、もっと巻いて下げてください。で、竿の先でコントロールしないと。そう。よっぽど柔らかい竿使ってるんですよ、いつも。いいと。カメラしない。津田さんのカメラ。そう。強いだうちよね。よいしょ。いや、うまいです。
ハーポンかバラか。鉄砲違う。あ、バラあ小バラ、まあいいや。はい。嘘また巻いて巻いて巻いてついてるでしょ。どう、ばらさないでくださいよ。巻いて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 。静かみのように。